お礼がいらないならご褒美にしよっかな。隠れてる私を見失わずに追いかけてこられたご褒美、ほっぺをスリスリ。冗談なんかじゃないよ。隙あり！とってば慌てちゃって可愛かったな。次のご褒美はキリトがもう少し追いかけっこが上手になった時だね。何をご褒美にしよっかな。お楽しみに。何？わかったわ。よろしく。こんにちは。Thank you.
がとう。Thank you.
ごいな。よし。またな。うん、キリトの言った通り、
アルゴからもらった情報が正しかったってことだね。信頼しているんだね、あの人のこと。そっか、私もキリトともっと前に知り合いたかったな。キリト、どのくらい大きくなってるかな。ん？どうしたのキリト。何かいるって、誰かがこの先に。それって、もしかしてあの木を？
あいつら、斧を持ってるよ。やっぱり、木を狙ってる。もちろん。私とキリトの大事な木を狙うなんて。絶対に許せない。うん。キリトも、ありがとう。あまり成長してないね。張ってるんだから。でも、多分食べられると思う。だって。私もよく知らないから。木が大きく成長したら、また見に来よ。キリト、難しい顔して。あ、そうだね。大きくなったら今までよりも目立つし。
あバリケードを作ろう。よし、そうと決まれば早速作業だ。ほらキリト、まず材料を探しに行こう。